はい、本日はですね、こちら GoPro Hero 11でお散歩に来ております。新宿御苑の方にですね、向かっております。はい、ということでですね、こちらのチャンネルはこのようにカメラですね、写真や動画と楽しんでおります。一緒に楽しんでいっていただける方はぜひチャンネルのご登録とグッドボタンいただけると嬉しく思いますので、よろしくお願いいたします。はい、ということでですね、このように新宿御苑の方に向かってるんですが、本日はですね、ちょっと撮影の設定っていうのを普段と変えておりまして、 5.3K の30フレームでシャープネスを中にですね、しております。おそらくこれがですね、スマートフォン等々ではですね、あんまり いたずらというか、いじらなければとっても綺麗に見える設定なんじゃないかなっていうふうに思います。ではこの後園内の方にですね、行きたいと思いますね。はい、こちらです。はい、ということでですね、園内の方入ってまいりました。普段はですね、4K60 フレームで撮影することが多いんですけど、まあ、あのセンサーのこうノイズ耐性というのかな、そこら辺を考えると GoPro さんはむしろですね、 4K30 フレームの方がいいんじゃないのかなと思って、今日はですね、このようにお散歩雑談のお供にですね、連れてきてみました。このように木々のですね、色合いとはいかがでしょうか。カラーモードはですね、確かナチュラルですね。あまりこうビビッドなカラーではなく、私はナチュラルかフラットを使うことが多いので、そのどちらかだったと思います。やっぱりこう雲のですね、写りとかっていうのはこの GoPro さんが綺麗だなというところで、安定感だとかそういうところで、まあちょっと難があるなという感じがあったとしても、綺麗な映像とこの強烈な水平維持の機能がですね、とても魅力のアクションカメラだなっていうのは再度こう認識できますね。背面モニターで見てもですね、とっても綺麗なのがよくわかります。でやっぱり今日私がお出かけだなと思って準備していた日だったんですけど、私が出かけたら急に雲が出てきて、まあ、いつまでこの雨男続くのかなと思いますね。おそらくなんか雨降るんじゃないかなぐらいの雲ですね。全く降らなかったら降らなかったらラッキーなんですけど、天気は良くないです。そのような状況でもですね、こういう風に写りとはいかがかなと。例えばこれあのツツジですね、大紫、花もですね、こう桜とかが落ち着いたので、どちらかというと今緑が綺麗な時期になってきてますけど、その緑もですね、とっても綺麗ですね。でちょこっとですね、この後ちょっと知人と待ち合わせしてるんですけど、遠回りをしてですね、向かいたいと思います。今日はですね、この後あの EOS M ですね、先日をご紹介させていただいた、そちらのですね、簡単な撮影を試してみようと思うのですが、その前に1本ですね、この GoPro Hero 11でですね、 5.3K だとどうかなっていうのをちょっとお試しで撮影してみようと思いました。やっぱこう歩いて撮影するってことを考えると、とってもですね、便利ですね。そしてですね、やっぱり今日もあんまりこう風が穏やかな日とは言えなく、結構強いんで DJI マイクで収録してるんですが、そちら持ってきてよかったなという感じですね。で今ですね、こう顔に光が当たってるので、こう自撮りでですね、どのような顔色とかで写ってるのかなっていうのも合わせてチェックしてみたいと思います。このような感じですね。はい、ということで、まあ、5.3K っていうのがどれぐらい有効なのかっていうのは正直わからないところなんですけど、やっぱり拡大すると結構違うんだろうなというところぐらいの感じで、それがですね、この常用して 5.3K30 フレームぐらいだったら、まあ、常用してもいいかなって思えるので、大きな違いがあるのかどうなのかっていうのが気になるところですね。桜もですね、これ桜の木なんですけども、終わっちゃってますね。まあ、とっても綺麗だったので楽しませてくれてありがとうございますって感じでしたけど、よいしょ、この辺はですね、人混みなので、あまり私は来なかったエリアなので、葉桜を楽しむっていう感じでございますね。いろんなですね、ほんといろんな鳥が来ていて、それの方がちょっと面白いなって思いますよ。で、まだですね、若干、この八重桜、この中央の木が八重桜なんですけど、これはですね、残ってるんですね、このように。
八重桜とっても綺麗ですよね。この辺はですね、中央の広場になるんですけど、あの桜の時期のようにですね、異常に人がいるっていう感じでもないので、それがですね、むしろ好印象、今の方が楽しいんじゃないかなと、お散歩大好きな私は思います。それでですね、この辺に、予定があったのですが、落ち合う人がどこにいるのかなっていうのをちょっと探しながら撮影をしております。まだまだですね、とっても綺麗なお花の時期であることは間違いないので、なんかちょっと花を見つけたらですね、引き続き撮影と雑談をさせていただきたいと思います。まあ、あのですね、 ZV-E1 なんですけど、私はですね、予約はしております。で、ですね、まあ、それをこの完璧に購入おそらくするんですけど、するとなった時にちょっと考えがあるので、それもですね、また1本動画でですね、別にお話ししていきたいと思います。まあ、おおむねは語ってしまってるんですけど、なかなかですね、その使い方面白そうだなと思ってるのがあるので、ぜひですね、聞いていただければなと思いますね。今バラ園の方ですね。で、風が強くなってきて冷たくなってきたので、まあそろそろ雨降るんじゃないのかなみたいな、雨予報のない日にそんな感じがしてますが、バラもですね、ぼちぼちと咲いていて、まあ、これからですね、また写真撮るのがですね、とっても面白そうだなと思いますね。今はですね、このサツキとツツジがとっても綺麗だと思います。あの辺にこう真ん中ですね、今紫色の花があれ、ツツジ、大紫だと思うんですけど、それ以外にもこのようにですね、ツツジの花が徐々に開花してきていますね。結構ですね、この同じような場所、まあ新宿御苑内でも咲き方に差があるんですよね。開けた場所のツツジとかっていうのはもう割と満開になってるんですよ。こう木ごと真っ赤になってるぐらいに、まあ、真っ赤というか花の色ですね。に対してこの辺っていうのはですね、おそらくこう開けて日の当たりの問題とかなのかな、こう場所場所に寄ってるような感じ。下の方は咲いてないですよね。で、上はこういうふうに満開になってるわけなんですよ。こんな感じですね。こういう映像っていうのがですね、圧倒的に綺麗だったらやっぱりこの GoPro さんすっげえいいと思うんですけど、どうなのかなっていうのが、まあ、全てのアクションカムを手放せない人の意見でございますね。アクションカムはそもそも手軽なので、全部持っていても大した金額じゃないんですよね。に対してやっぱりミラーレスカメラとかになると、何台も何台も持ち続けているっていうのはですね、すごい資金拘束になっちゃうし、それこそデジタルもんなんで、ある程度のタイミングで、まあ、本当用途、使い方によるんですけど、合わない場合っていうのはちゃんと処分していかないとですね、ものすごくお金が目減りしちゃう感じ、資産価値として目減りしちゃうので、その辺っていうのがですね、どういう風になるかなっていうところがですね、私の中で永遠と考えている、悩んでいるところですね。今日はこの後どっち行こうかな。雨降ってくる前に、まあ、降らなかったらラッキー、まあ、降るんだろうなっていう気持ちで今日来てるんですけど、まあ、そんな感じでだらだらとお散歩しようと思います。お、モチの花かな。これね、小ぶりの、これはサツキなのかな、でもツツジっぽいな、クルメツツジなんだろう、ちょっとわからないんですけど、よいしょ、見事だと思います。そしてですね、この真ん中のポプラ並木かな、もうだいぶですね、このように葉が茂ってまいりまして、暖かくなったんだなというのが、こういうところからも実感ができますね。もうこの新宿御苑はですね、本当、まあ私公園大好きなんで、いろいろと公園行くんですが、やはりこの有料のですね、手入れしっかりされている公園というのは素晴らしいですよね。なんか毎日でもお散歩に行きたいなと思っちゃいますよ。年パス持ってるんで、入園自体は無料なので、無料というか年パスで OK なので、もうこことかすごくしっかり咲いてますね。
この辺とかですね、この辺になってます。こういう緑も綺麗ですよね。この辺はちょっと薄暗いところです。ノイズ感とかっていうのは 4K と比べてどういう風になるかなっていうのをちょっと見てみようと思っております。まあこういう処理がですね、どういう風にされてるのかなっていうのもちょっと気になりますよね。ピクセル全部使ってるのか使ってないのかみたいなところ、まあ水平維持なんで使ってるだろうなって感じですけどね。この八重桜は地面にも残っていて綺麗です。全体的にこうピンク色っぽくですね、残っているような景色で、上もですねまだ少しだけ花残ってますね。で、藤の花が咲いているので、ちょっとそっちの方行ってみたいと思います。椎茸のですね、原木ですね。これも出てきた後ありますけど、この後もう一回出てくるのかな。ここのですね、川の流れが止まってますね。これちょっと前、寒い時期に来た時は結構水流れてたんですけど、今なんかこうちょろちょろ流れてるぐらいで、水自体はですねほぼないですね。下の池の方もちょっとこの後行ってみたいと思います。で、その前にこの明るいところ、何かあるのかな、なんか植わってるんでしょうね。こう支柱がいっぱいあるので、で、やっぱり雨降ってきましたというのが報告したかったところです。今こちらですね、この御苑でですね、こうブログにも出ているハンカチの木ですね。この落ちている花びらの大きさとかもすごい、ほんとハンカチみたいな感じでいっぱい咲いています。この辺だとやっぱり日当たりのいいところですね、ついてますね。はい、このようにですね、こうツツジでですね、こうボール状に仕立てられていて、これがですね、いっぱいここにはあるわけですね。これがですね、とってもやっぱり見事ですよね。はい、ということで自宅の屋上に戻ってきまして、このような状態からこうですね、自撮りをしてみます。
こちらでですね、こうだいぶ暗くなってきたところで自撮りをしてどうかなというところで、この最後のご挨拶をと思いまして収録しております。こちらのチャンネルではこのようにですね、カメラですね、写真や動画と楽しんでおります。他アクションカメラ、オールドレンズやドローン、ガジェットといったものを楽しんでおりまして、一緒に楽しんでいっていただける方はぜひですね、チャンネルのご登録と私の励みになりますので、グッドボタン、あと通知を受け取っていただいてコメント等で仲良くコミュニケーションいただければと思います。よろしくお願いいたします。はい、で最後にですね、ちょっと雑談だ話なんですけど、私ですね、先日足をやけどした、低温やけどしたってお話あったと思うんですけど、またですね、ちょっと軽くやけどしちゃって、ラーメン食べてる時にですね、もやしでですね、喉やけどして、でそこがですね、今この辺みたいになっていて、めちゃくちゃ痛くて喋りにくくて仕方ないんですよ。なのでちょっとこう聞き取りにくい声だし、喋り方だし、大変申し訳ないんですけど、あと多分数日間でこちらは良くなると思うので、ちょこっとですね、聞きにくかったら大変申し訳ないなというところと、まあ本当厄年だな、しかもまた雨も降りましたしみたいな感じで、翻訳なんですよ私今年というところで、まあちょっとごちゃごちゃと厄年らしい厄年を過ごして、どうにかこうにか大事にならなきゃいいなぐらいな感じで1年間過ごせればなというふうに思ってますね。まあということで、皆さんも湯たんぽともやし気をつけていただければなみたいな、すごくくだらない内容で最後はちょっと終わろうと思います。何でですね、こう怪我をするかわからないというところが、まあ当たり前なんですけど、その道歩いてるだけでもなんか車に突っ込まれたりとかってこともあるわけなんですね。というところでですね、もうしっかりとですね、その生活していく上で注意できるところは注意していっていただきたいなという、皆さんに怪我しないでいただきたいというところで、最後にですね、このようなお話をさせていただきました。もうですね、なかなかこの喉痛いっていうのも辛いんですよ。で、喉が痛いだけじゃなくて、関連痛ってやつで、この鼻と耳まで痛くなっちゃっていて、まあその扁桃が腫れてるとかそういうのはないんですけど、こんな感じで痛みって広がっちゃうので、一箇所痛いようで、そこだけ痛いわけじゃないっていうのはとっても辛いところです。まあただこう、可能してるとかそういうことじゃないんで、こちらはすぐ治ると思うんですけどね。はい、ということで、こちらでですね、お話の方は終了させていただこうと思います。まあ、新宿御苑広くて楽しくて綺麗だったんですけど、コーヒー一つも飲めないっていうのがなかなか辛いところですね。はい、それでは失礼いたします。バイバーイ。